工藤公康監督、壇上へお願いいたします。皆様大きな拍手でお迎えください。はい、お迎えください。昨シーズンは圧倒的な強さで日本一でしたからね。さあ、それでは表彰に移らせていただきます。プレゼンターはテレビ朝日のプロ野球解説、前田智則さん、お願いいたします。おめでとうございます。ありがとうございます。おめでとうございます。おめでとうございます。にこやかにポーズを取っていただきました。ありがとうございます。はい、さあ、テレビ慣れしてるもんですから本当にそうですね。さあ、それでは前田さんと稲葉さんにお話を伺っていただきます。はい、はい、工藤さん、本年もよろしくお願いします。はい、昨年はですね、もう圧倒的な、はい、もう強さのもと、はい、日本一に輝かれたわけなんですけども、はい、まあ、あえてもう聞くことはないと思うんですね。はい、もうあれだけ強いと、まあ、強いて言えば何が良かったんでしょうかね。まあ、やっぱり怪我人が少ないっていうのが、はい、まあ、一番だというふうに思うんですけど、まあ、その次に、やっぱりこうベンチで控えでいてくれた選手たちが試合に出た時にしっかり力を出してくれたっていうのが大きいかなと思います。まあ、そうは言ってもですね、はい、工藤さん1年目ですから。そうですね、まあ、今のは真面目に答えました真面目に答えましたけど、はい、昨年ここで優勝すると言ってですよ、はい、そのまあ半ばチャンピオンのチームをまたね日本一に導くっていうのは大変なね作業だったと思うんですけども、まあ、でもあんまりそういうのは意識しないように、はい、自分の目で見た選手の力であったりとか、まあ、持っている能力っていうのを、まあ、ひたすら信じて使っただけなので、まあ、あとはもう負けたら僕が責任を取って、まあね、優勝できなかったらやめればいいぐらいの気持ちで、開き直った気持ちで、まあ、野球をやっていけば、まあ、精神もおのずとね、いい働きをしてくれるんじゃないかという、はい、はい、まあ、まあ、大体アバウト、まあ、言い方は悪いですけど、まあ、そのぐらいの感じで1年間やっていきました。はい、稲葉さん、はい、どうですか、やっぱり工藤さん、いや、先輩ですけどね、キャスターとしても先輩ですけど、はい、昨年本当に日本一おめでとうございます。どうもありがとうございます。昨年この場でですね、工藤監督は遅刻をされてですね、はい、はい、バタバタで僕はインタビューをもうさせてもらいまして、すいませんでした。はい、はい、今年もですね、はい、昨年の験を担ぎまして、はい、開幕投手、はい、誰かと昨年も聞いたんですけども、あ、はい、今年も、はい、開幕投手は誰かと、はい、いうことをお聞きしますけども、はい、開幕投手ですか、はい、もうここで、はい、大丈夫ですかね昨年も来ました、はい、はい、今年の開幕投手はですね、はい、いろんな投手が、武田君ですか、はい、武田選手、武田投手、あ、いいですね、あ、いいですね、はい、はい、はい、わかりました。じゃあ武田投手で、はい、一応現時点ではですね、はい、現時点ではということでいいですか。まあ、和田投手もいいかなと思ってるんですけど、はい、和田投手ですね、松坂投手もかなりいい状態だっていうのは聞いてるんで、松坂投手もいいなというふうに思ってるんですけど、はい、まあ、節投手ね、開幕 で、はい、で優勝しましたんで、はい、節投手もいいかなっていうふうに思いますし、はい、ワンデンハーグ投手は9勝0敗って言ってですね、一個も負けなかったので、はい、はい、っていうとずっと止まらないので、はい、はい、じゃあ武田投手で、はい、わかりました、はい、ちなみにですね、今年から、はい、ジャイアンツの新監督になられた高橋監督がいらっしゃってるんですけども、何か、はい、おめでとうございます、はい、先輩として1年目のこの監督としてのアドバイスを、はい、していただければ、はい、僕もですね、監督になった時に大会長に一言、やりたいようにやりなさいって言われましたんで、はい、やりたいようにやってください。はい、ありがとうございますダメ高橋監督、はい、はい、セリーグは混戦だと思うんですけども、そうですね、そうなると思いますね、はい、広島どうですかね。いや、広島は前田選手が抜けたので、そうですね、私にとってはありがたいなと思ってますね、はい、わかりました、はい、じゃあぜひまた今年もプロ野球盛り上げていただいて、はい、私たちもね、はい、盛り上げていければと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。
受賞されました高橋由伸様、壇上へお願いいたします。そしてプレゼンターはもちろん番組ナビゲーターの南原清隆さん、中西哲夫さん、よろしくお願いいたします。お願いいたします。すいません、こういうやつなんですけども、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、高橋由伸監督ですけども、ゲットスポーツは、18年間やってまして、98年の第1回放送が、高橋選手のプロ野球入ったところから始まったんですけども、それを18年間11回にわたって、特集させてもらいました。この番組のこう印象っていうのはどうですかね、高橋さん。そうですね、はい、本当に今第1回目に私を特集をしていただきまして、はい、それ以来、当然バッティングや守備の、ことも番組にしていただきましたけども、私自身怪我がたくさんありましたので、はい、多分怪我の数の分だけ、まあ、10回ぐらい特集を組んでいただけたのかなと思ってます。はい、そしていよいよ今年は監督としての新たな年を迎えますけども、はい、今の心境はどうでしょうか。そうですね、正直、まあ、ドキドキしている部分と不安と本当に半々ぐらいな感じですね。はい、これからチームを率いていかれるわけなんですけども、はいはい、監督にね、選手から変わって、はい、どういうことを自分自身テーマにしていきたいと思っていらっしゃいますか。当然、今なかなか、強いチームではないんですけども、なんとか新しい戦力であったり、新しい選手を発掘して、新しいチームを作れたらなと思ってます。はい、そして交流戦では今日大谷投手がここにいらっしゃってますけども、はいはい、実際対戦しますけどいかがですか。私はね、そんなに対戦する機会がオープン戦ぐらいしかなかったんですけども、来季は、できれば対戦しなければいいなと、大谷君が投げないローテーションをしっかり調べてその時期に当たってくれたらいいなと思ってますね。逆にあの大谷投手、はい、ジャイアンツとの対戦いかがですか。高橋選手にはもうことごとく打たれたので打たれた記憶しかないんですけど、まあ、巨人強いのでなるべく僕も当たりたくないなと思います。お互い投げたくないっていう、お互い当たりたくない、我々はそこを見たいんです。またね、名勝負を期待したいと思いますけども、はい、さあ、まもなくキャンプ始まりますけども、はい、高橋ジャイアンツのここを見てくれっていうのがありましたら、よろしくお願いします。そうですね、まあ、昨年はやはり、2位という形で終わりましたので、とにかく、厳しい練習をして、強いチームを作りたいと思いますので、厳しいキャンプになると思います。そこを見ていただければと思います。はい、新生高橋ジャイアンツにもう一度大きな拍手をお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。おめでとうございます。ありがとうございました。高橋様、そして南原さん、中西さん、ありがとうございました。どうもありがとうございました。